工事に入る予定です。実際こちらは、民間の開発になっていますので、ある政党が言うように市役所からの情報公開が少し薄いということをよく言われます。しかしながら今申し上げたように、こちらは民間の開発、民間業者と地元の地主さんたちの開発になっていますので、情報公開の限界があります。で、皆さんが一番知りたいところではどんな店舗が入るのか、このあたりもお知りになりたいところだと思います。これについては設計業者が今年の春に決まる予定ですので、その設計が済んでからのテナント募集となっております。コストコが入るという噂も流れておりますが、まだ未定ということになります。先にも申し上げましたように、市役所の開発ではありません。ですから普通の方、一般の方の財産のお話になりますので、情報公開についても限界があるというのをご理解いただきたいと思います。今後の予定ですけれども、造成工事が終わりましたら、その後27年の春にオープンの予定で建設が始まる予定になっています。こちらで一番注目していただきたい私からの一点は、この山室地域は水害に悩まされてきた地域です。このララポートの開発とともに貯水池が準備されています。この造成工事の中でも一番目玉になっているところですけど、通常県の指定ですと5万立方メートル、5万立方メートル、この貯水があれば十分ということですけれども、この開発については6万2800立方メートル、それをさらに超える立方メートル数で水害に対しての災害対策もなされています。こちら非常に敷地としても大きくなっておりまして、以上。